皆さん、こんにちは、こんばんは。外房テックです。身近によくある7セグメント LED 表示器は、7本のセグメントと小数点の、計8個の LED でできています。これで10進数の0から9を表示させるには、4桁の2進数 BCD コードを受け取って、必要なセグメントだけを点灯させるデコーダーが必要です。通常は専用の IC を使ったり、マイコンで変換してしまいます。標準ロジックには7セグメントデコーダーとして、TC4511 や 74LS47 が用意されていますが、ここではそれを LED によるダイオードロジックで作ってみます。最終的に出来上がった回路を先にお見せしておきます。BCD コードは熱いので送っています。これが出来上がりの回路図です。LED のダイオードマトリクスがダイオードロジックになっています。本来この部分のダイオードは LED である必要はないのですが、大人買いした LED が大量にあったことと、LED ならデコードの様子が発光で見えて楽しそうというのが LED にした理由です。回路は7セグメント LED 表示器と LED と抵抗と MOSFET で自作した CMOS インバーターでできています。BCD コードはディップスイッチの手入力でも OK です。IC など中身のわからないブラックボックスは一切ありません。すべて一から手作りです。では、それぞれの回路要素について見ていきましょう。これはダイオードロジックの2入力&ゲートです。ダイオードロジックは昭和30年代に実際に使われていた論理回路です。図で入力 A と B が共にハイの時だけ出力 Y はハイになり、どちらか一方、または両方ともローの時はダイオードが引き下げるため Y はローとなります。つまり Y は A と B のANDになります。実際には、ダイオードだけでは駆動力がなく、否定の論理、つまりノットゲートも作れないので、この後にバイポーラトランジスタによるバッファ回路が必要でした。それを DTL ダイオードトランジスタロジックと言いました。古事記にもそう書いてある。これが今回使用した LED によるダイオードロジックです。LED4 個で4入力&になっています。電圧についてごにょごにょ書いてありますが、これについては最後に説明します。これは、ダイオードロジックの2入力 OR ゲートです。図で、入力 A と B の一方、または、両方がハイの時、出力 Y はダイオードに引き上げられてハイとなり、A と B の両方がローの時は Y はローとなります。つまり Y は A と B の OR になります。これが実際の LED による OR ゲートです。前の図の抵抗の代わりに7セグメントの LED の一つに電流を流します。100オームの抵抗は念のためつけたもので、なくても良いものです。これも最後に説明します。LED の数、つまり何入力 OR になるかは、セグメントの LED をどの数字で点灯させるかで異なります。例えば、C のセグメントは2以外のすべての数字で点灯するので、ダイオードは9個、つまり9入力 OR ゲートとなります。この図には出力端子 Y が一応書いてありますが、ここからどこかに繋がるというわけではありません。7セグメントの LED を点灯させることで、このゲートは目的を果たしています。LED は赤かきかき緑にする必要があります。それは LED が2個直列になる回路であるため 5V 電源の場合に電圧に余裕がないからです。それについて、この図にもごにょごにょ書いてありますが、これも最後に説明します。ダイオードだけでは否定の論理、つまりノットゲートが作れないので、ディスクリートの MOSFET で CMOS インバーターを作りました。インバーターとはノットゲートのことです。
回路屋さんはあまりノットゲートとかノット回路という呼び方をしません。図の U1 は P モスフェット、U2 は N モスフェットです。どちらも秋月電子で調達しました。CMOS インバーターなら標準ロジック 274HC04 がありますが、IC を使うなら7セグメントデコーダーも IC でいいじゃんということになってしまうので、あえて手作りしました。CMOS ゲートは抵抗など MOSFET 以外の部品がいらないので簡単です。これは BCD コードから7セグメントに変換するための心理値表です。BCD コードは4桁の2進数のうち10進数の10以上に相当する部分を除いたものです。表の左半分は BCD コードの4桁の組み合わせから1本の選択線を選ぶデコーダーです。選択とは1本だけ範囲になるということです。4通10デコーダーと呼びます。表の右半分は10本の入力のうち1本が選ばれた時点灯するセグメントを選ぶエンコーダーです。10通7エンコーダーと呼びます。エンコーダーと呼ぶべきかデコーダーと呼ぶべきかわかりませんが、信号線数が減るのでエンコーダーとしました。2段階の変換の結果、例えば2を表示させたい場合は、2進数0010を入力すれば、セグメント A、B、D、E、G が点灯します。4通10デコーダーの心理値表とダイオードマトリクスの回路図です。ダイオードマトリクスの縦線が入力、横線が出力です。ダイオードは心理値表の1の交点に置きます。横線の一本一本がANDゲートになります。実物との比較です。心理値表の通りに配線とダイオードを配置してつなげば OK です。10通7エンコーダーの心理値表とダイオードマトリクスの回路図です。横線が入力、縦線が出力です。これもダイオードを心理値表の1の交点に置きます。縦線から7セグメントの LED までがORゲートになります。実物との比較です。これも心理値表の通りに配線とダイオードを配置してつなげば OK です。全体の回路図です。後でRZのをつなげますが、まずは、リップスイッチで論理を確認します。細部を拡大表示しておきます。それでは作っていきましょう。できました。動作させてみましょう。
入力が0から9以外の時はオフです。LED が明るすぎてよく見えないので、オンをつけました。レコードは OK のようなので、あーずいので動作させてみます。BCD コードをあーずいのから入れるようにしたこと以外は前と変わりません。アーズイノの3番ピンから6番ピンに BCD コードを出力します。スケッチです。3番から6番ピンに出力。データはベタでいちいち書いています。覆いをかぶせるのではなく、カメラの露出の方を変えました。LED をきちんと並べて作れば、もう少し見栄えよくできたと思います。もう少し動作を早くします。最後に、電圧と使用 LED について。この回路は、図の矢印のような信号経路となります。アーズイノやディップスイッチで与えられる信号は、0V と 5V のフルスイングであり、CMOS インバータの出力も、0V と 5V のフルスイングです。この時、ダイオードロジックの入力は、ハイ 5V、ロー 0V となります。LED の VF すなわち順方向電圧は、一般のシリコンダイオードより高く、赤、黄緑で 2V 程度、青、緑、白で 3V 程度あります。したがって、このANDゲートの出力は、ハイが 5V。一方、ローは VF の値までしか下がらないことになります。これを受ける次のORゲートは、入力ハイが 5V。ローが VF の2から 3V。入力ハイで7セグメント表示器の LED を点灯させるので、2個直列の LED で点灯させるためには、VF の合計が 5V 未満である必要があります。
したがって、オアゲートの LED も7セグメント表示器も VF の低い赤、黄緑に限定する必要があります。7セグメント表示器の黄色はあまり見かけないので赤か黄緑ということになるでしょう。一方、入力ローでは LED がしっかり消えなければいけませんが、前段のANDゲートに VF の高い LED を用いると実際今回そうしてしまいましたが、入力ローでも LED がうっすら点灯してしまいます。よって、ANDゲートの LED も赤、黄緑にしておくと良いでしょう。最後に100オームの役割について。例えば図のようにQが選択の時、6個の LED に均等に電流が流れ、どのセグメントにも同じ電流が供給されてほしい。そのため、横一列は同じ色の LED にしなければいけません。しかしそうしていても、LED の VF はばらつきがあるので、極端に VF の低い LED があると、そこに電流が集中してしまいます。そのため100オームの抵抗を直列に入れて、電流が均等になるようにしています。以上、LED によるダイオードロジックで作る7セグメントデコーダーでした。ご視聴ありがとうございました。動画作成の励みになりますので、チャンネル登録よろしくお願いいたします。